You're listening to Shibuya Cross FM. Magical Happy Shibuya Radio.この番組はエルロンハバード著作幸せの道を普及しているザ・ウェイトゥ・ハピネス・ジャパンの提供でお送りします。運営はナイスなピープルネットワークです。幸せの道はより良い人生の道しるべとしてサイエントロジー協会から推薦を受けています。さあ今月も始まりました、マジカルハッピーシビアラジオ、はい、この番組のパーソナリティは大橋めりさです、はいはい、今回もザ・ウェイトゥ・ハピネス・ジャパン代表の中村さんとお送りしていきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、そして渋谷調査隊長の黒沢由美さんです。よろしくお願いしますかぶっちゃったよ。はい、食い気味だった。気持ちが前のめりになりすぎちゃったいいことじゃないですか。紹介していただかない前にそう自分がいつもはそう、はい渋谷調査隊長のって言ってするので、まさか黒沢由美さんまで 言ってくれると思わなかったあ、そうか今日ちょっとイレギュラーでやっていこうかなと思って、はい、はいはい、中村淳さん、お元気ですか。何お元気ですか。ゴールデンウィーク真っ只中ですよ。お元気ですか。そうだよね、うんうん、ゴールデンウィーク後半に突入しましたみたいな。そっか、そうですよね。なんかテレビで言ってたけど、うん、前半も後半もないもん俺ないね。私たちも別に普通だもん。なんかそうカレンダー通りでいくと、うん、まあ5月3日4日5日が祝日で、うん、まあよ何5日、あ、違う、6日、7日が土日、うん、だからまあ5日間休みの人もいれば、うん、5月の1日、2日を休みを取って、うん、29、30から休みで、なんかさ長い長い休みになってる方もいらっしゃいますけど、ね、去年もそうだけど、うん、まあ、まずこの番組があるじゃない、はい、どうしてもゴールデンウィークの真ん中ぐらいに、うん、ありますね。で、なんか休めないんだよね。休まないんだよね、ゴールデンウィークね。いや、ゴールデンウィークこそ動くんですよ。皆さんがお休みの時にこそ。そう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 。だってほら見てください。これ、うん、いつもの渋谷よりも人がやっぱ多いから。多かったですね。そうなんだよ。山手線はさ、すごい、うん、何あの空いてんだけど、はい、渋谷に降りたらいつもより混んでんだよね。そう。すごいよね。やっぱゴールデンウィークってすごい。だね、うん。ね、なんかゴールデンウィークイコール私の中で遠くに行くイメージがあったんですよ。なんかちょっと旅行にっていうイメージがあったから、うん、だからどっちかっていうと東京ってなんか空いてるイメージがあったんですよね。ああ、まあ確かに、ね、昔はそうだったね。でもやっぱコロナが落ち着いてきたじゃないけど、うんうん、まあちょっとさ、緩くなった、うん、からやっぱ今まで来れなかった人たちが、うん、ドサッと来たゴールデンウィークって感じがすごい感じ、ね、そうだね、そう、なんかあの何関西弁を喋ってる方もいれば、うん、やっぱりなんていうの、あの外国人の方多かった、うん、そう、もう多くなってるから、ね、うん、なんかでも外国人の方、外国の方が増えてるのって大橋嬉しいなと思うんですけど、だってこの間急激に増えたから、うんうん、そうですよね、うん、そう、よくわかる、かけられたもん海外の人に、うん、こうしかも、うん、日本人って多分わかってるから、こう画面見して、うん、文章書いてあって、うん、私がちょっと日本語で返しちゃったけど、んってかばされたから、打ち込んでこうやってやったら、あーみたいになったから今いいね、それでね。そう、でもなんか嬉しいなって思った、うん、確かに便利は便利ですよね、うん、携帯電話があればさ、こう何自分が喋りかけて翻訳してくれるアプリがあったりとか、うん、そうね、そう、文字になったりとか、素晴らしいよね、うん、まあ去年もゴールデンウィークの真っ只中で、去年は5月の4日に放送したんですよね、はい、でそう、前日が憲法記念日だったから、今日憲法記念日なんだけど、うん、そうなんです。その憲法記念日、憲法についての話しようかなと思ってたんだけど、硬いな、ちょっと硬くて僕もよくわかんないみたいなところがあって憲法記念日ですね、はあ、そうですね、で終わっちゃう。だからスターウォーズの話にしたんですよね、はい、去年はね、そうです、メイザフォースね、はい、5月4日はスターウォーズの日ですから、あれからもう1年か、早すぎる、早いですね、1年経ったんだね、ね、うん、本当にどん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 1年経つのが早くなっていきますけど、うん、これも大人になった証拠なんでしょうね、かもね。皆さん子供の頃何になりたかったですか。はい、そうです、はい、を今日テーマにしたいと思います。はい、はい、この番組はみんなが幸せに暮らすことをマジで考えてみようという番組です。ぜひ最近あったハッピーなことだったりとか、子供の頃何になりたかったななんていうのをぜひ教えていただければと思います。 E メールの宛先はマジハピアットマーク渋谷ドットモビです。皆さんのメッセージたくさんお待ちしています。それでは今日も元気にいってみよう。渋谷クロス FM、まず始めのコーナーはこちら、マジハピトーク。
この番組はザ・ウェイトゥ・ハピネス・ジャパン代表の中村さんを中心に幸せの道に基づくフリートークを話していこうというコーナーです。というわけで、うん、今日はゲストの方お二人お招きしております、はいはい、ようこそいらっしゃいました。はい、声優の中条真由さん。はい、はじめまして、スターフラッシュから来ました中条真由と申します。はい、そしてモデルのマーク雅宏さん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。このお二人と一緒にお送りしていきたいと思います。はい、はい、で、今日のテーマが子どもの頃何になりたかったですか、あるいは どんなことを夢見てましたかみたいな、うん、はい、まあ明日は子どもの、あさって子どもの日だからね、はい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 、ちょっとちなんでみたいな感じですけど、ちょうど子どもがね、お子さんに、いいじゃないですか、子どもがみんな手振り返してくれたけどね、はい、子どもの頃何になりたかった、そう、また何を夢見てた、どんな、うん、黒沢さんは子供の頃、ついこの間だけど、ついこの間じゃない、もう20年そこら前ですよ。子供の頃っていうとさ、何歳が子供の頃なんでしょうね。幼稚園生みたい、それぞれが思う子供で。じゃあ私は、幼稚園生の卒園アルバムに書いてたのは、はい、将来の夢、ディズニーランドのお店の人って書いてた。あ、キャストさんじゃないよ、お店の人だから。踊ったり歌ったり、違う、お土産屋さんのお姉さんになりたかった。あ、理由は、あれだよ、今のね、はい、お土産が、あわよくももらえるんじゃないかなみたいな、かわいい理由でなりたかったの。あ、そうなんだ。そう、どこで、まあ、挫折したわけじゃないけど、どこでこう、うん、変わったの、方向が。え、お土産がもらえないって知ったから。そういうのとこじゃないみたいな。めちゃくちゃ明確だね、そう。で、私、あと小学校1年生ぐらいの時に書いたのが、お花屋さんって書いた。あ、そう、なんか周りの友達がお花屋さんとケーキ屋さんって書いてるから、うん、はいはいはい、ね、女の子が通る、そうそうそう、なんか夢わかんないから、とりあえずお花屋さんって書いとこうと思って、お花屋さんって書いてお母さんに見せたら、うん、あんた花粉症だから無理でしょって言われて、あ、もうこれも無理だってなって。あ、それも明確だね。そう、ちゃんとやめた。で、小3の頃からはダンス関係の仕事って書くようになってました、うん、そっから道に乗ってんだ。そう、乗りに乗って今現在ダンスボーカリストファインをやっている。いいですね。そうなんですよ、じゃあ夢が叶ったっていうか。そうだよな、そうなんです、だダンス関係の仕事ついてるんで。そうだよな、ありがとうございます。素晴らしいじゃん。そうなの、実現させてるじゃん。そうなんですよ、うん、もう叶わない夢はないぞみんな。確かに名言だぜ、叶わない夢はないぞ、はい。マーク雅宏さんは子供の頃何になりたかったですか？幼稚園の頃は、はい、宇宙飛行士になりたいって言ってました。宇宙飛行士、はいはいはい。え、それはなんかきっかけがあったんですか？いいですね、誰かを見た、見たとか。いやー、多分なんかニュースとかで、うん、向井千秋さんとか、うん、いらしてた頃だと思うんですけど、はははやっぱり、まあ、ちっちゃい男の子なりに、うん、その遠くのものに憧れを持つみたいなのがあって、遠くに行ってみたいみたいなのがあって、ね、宇宙はね、はい、なんか夢があるしね。そうですね、みたいな夢ありますね。なんかその地球上のこう、まあ、煩わしさというか、なんか戦争があったりとか、なんやかんやっていうのがとりあえずリセットされてる感じがするもんな。そうですね、確かに夢がね、やっぱりわからないものだから、未知のものだからこそ、うん、こうなんか、ね、見てみたいとか、やってみたいとかっていうのはありますよね。ある、うん、いいね、うん、宇宙飛行士。でもなんか最近あれだよね、ニュース見てると一般の人でも随分近づいてるよね。そうですね、宇宙ね、昔より全然近いよね、うんうん、確かに近いうちにもしかしたら月とかに住んでるかもしれないですよね。ちょっと間に合わないかもしれない。間に合わないけど、なんか私の中で中村さんイコール長生きなイメージがありますからね、いけるかもね。なんか頑張りますよ、180歳ぐらいまで生きてそうな感じします。おー、そうですね、生きてきてほしいね。中条さんは子供の頃何になりたいとかありましたか？はい、私は小学校5年生の頃からもう明確に声優になりたいって、すげー思いまして、今なりました。すごい、ほら夢叶ってる、すごいじゃん。それをなんかさ、僕秘訣としてさ、なんかそれを持ち続けられた、そのなんていうの、要因っていうか、ずっとこう持ち続けてる、夢を叶えるために、そう、こう持ち、普通なんかさ、ちょっとで、ちょっとなんかのきっかけで変わっちゃったりとかするじゃない、はいはい、確かに花粉症になったり花粉症だからダメだ。一回やっぱり挫折しかけたというか、うん、あるんですよね、専門学校の方に入って、うん、卒業してからやっぱお金がなく
って、うん、どうしても生活厳しいからっていうので、うん、一回あのこの道から抜けるというかあったんですけど、はい、今もう一回今だったらできるかもとか、うん、やっぱ自分で稼ぐようになってきたっていうのから、はい、もう一回始めようっていうのである程度お金を貯めて再スタートっていう形で、やっぱり自分の好きなこと、はい、夢を実現させて、うん、そこで行きたいって思いました。いいね、素晴らしいですね。でもやっぱりありますよね、お金のこの大人になって一番最初に出会う壁っていうんですか、お金、うん、お金はそう、まあね、子供の頃だとやっぱり ね、 かねなんか好きにどの、ね、何がどうとか考えなくていいから、うん、やっぱ夢っていう感じでいいけどね、大人になるといろいろありますからね。ありますね。僕はあの小学校の時は、はい、あ、医者になりたかったんですよ。お、お医者さん、ドクター、うん、多分外科医は無理だったけどね。外科医は、うん、無理なんですか。気がちっちゃいからあんなのできない。ね、そういうことで手術したりとか。そうそうそう。そういうこと。とか血を見るとそっとするみたいな。医者になれないな。血は多分どこでも見そうだけどな。そうだね、確かにね。ただそれがね、うん、なんかまあそう思ってたんだけど、はい、だんだん勉強するじゃない、中学になったりとかして、うんうんうん、そうするとね、僕理数系がねあんまり得意じゃなかったんですよ。おで、あの決定打はね、はい、化け学、科学、ね、もう全然分かんなくて、うん、どっから分かんなくなったかもさえも分からないっていう。あ、確かに。まあ物理はまだねとっついてたんだけど、科学が全然ダメだよ。あ、じゃあもう、ね、だって何と何が足されると何になってみたいな、はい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 、反応とかありますよね。科学史とか、なんか頭混乱してきて、うん、なんかそのうち消えてしまいました、ね、まあ難しい。ただ、ただその時まあ根底にあったのは多分なんていうの、困ってる人助けようと、うんうんうん、助けたいっていうかさ、病気の人を助けたいとかさ、うんうん、そういうのが根底にあったんだろうなって今は思うんだけど、うん、で今この幸せの道、うん、ここをまあ普及するっていうのが、はい、まあ、全く違う土俵じゃないなっていうふうには思っていて、まあ、ちょっとアプローチが違うだけでね、うんうん、どちらかっていうと病気になる前に幸せの道、はい、そうですね、確かに。そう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 、やっぱり心がこう追い詰まっていっちゃう前に、うん、幸せの道に乗っとくと、うん、その心が豊かになって、豊かになって、うん、楽しかったりとかでストレスがたまんなくて、そうそう、病気とは無縁かもしれないですね、うん、そんな風に思いましたね、はい、うん、ここでね、メールメッセージいただいてますので紹介したいと思います。はい、皆さんこんばんは、ラジオネーム哲郎です。今日はパッショネストリートありがとうございました。古刹をほぼ1年ぶり、その時の撮影場所まで覚えていてくれたのはびっくりでした。とにかく人の数が多かったですが、いいゴールデンウィークが過ごせました。さてメールテーマですが、子供の頃憧れていた職業は刑事でした。正義と平和を守るヒーローになりたかったからでしょうか。いいドラマを見て犯人を推理したり拳銃を撃ったりカーチェイスがやりたかっただけかもしれませんけど、うんうんうん、笑い。大人になるにつれて現実が見えてきたらいつの間にか憧れは消えてましたけどね。いただきました。ありがとうございます。ありがとうございます、うん、やっぱりあれじゃないですか、社会にそういう形で貢献したいみたいなのがどっかに子供心にあったのかもしれないね、うん、確かに、うん、もうかっこいいですよね。なんかあの警察官とか消防士とか弁護士みたいな、うん、あのテレビとかドラマとかで取り上げられてるものだったりとか、うん、そうですね、なんかやってみたいと思ったことある。かっこいいとか、うん、そういう影響はあるかもしれないですね。弁護士探偵になりたいっていうのをドラマ見ながらよく思ってた、うん、お医者さんとか強くなりたいとか。だって、ね、水谷豊さんなんてあのあれじゃない、街にいると、はい、今日はどんな事件ですかって言われるっていやドラマの世界、ドラマのイメージがやっぱね強いんでしょうね。すごくね、聞いたことありますけど、でもだからやっぱり子供の頃って、うん、こういう職業があるんだっていうのってあんまり知らないじゃないですか、実際。知らない。まあそうだね、だから、ちっちゃい子なんか、うん、あの例えば消防署の前でね、はい、消防車見てるとすっごい嬉しそうですね、うん、乗りたい乗りたいみたいなね、うん、確かに。あ、でもそれだというとあれもそうですよね、あの電車の運転手さんとか、うん、そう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 、それはあるね、うん、やっぱりこう子供の頃にどれだけなんていうんですか、出会いがあるかっていう話もありますよね、うん、なんだろうね、子供って面白いよね、うん、そういうなんか電車とか、うん、消防車とかパトカーとか、うん、なんかそういう動くものにさ、うん、惹かれるじゃない、うん、飛行機とか、うん、確かに、うん、そういう傾向あるんだよね、うん、だから子どもの頃に何に出会えるかによって自分がどうなりたいかも変わってくるのかもしれないですね、うん、そうだね、確かにね、うん、一番最初に憧れるもの、うんうん、自分は
私はあれです、映画を作る人になりたかったです。おそれこそスターウォーズが好きで、子供の時にスターウォーズ見て、なんじゃこりゃって思って、ああ私もこういうのを作る人になりたいと思って。ああ映画監督になりたいとかカメラマンになりたいとかそういうんじゃなくて、こういうなんか手伝いたいみたいな、こういうことがやりたいっていうのが漠然とありましたね、子供の時に。じゃあその夢もスターウォーズがきっかけ、うん、そうです、スターウォーズがきっかけですね。スターウォーズのあれなんだね、申し子というかスターウォーズ娘みたいな感じじゃない？そうです、だから私明日は盛大に祝わないとダメですね。そうだね、確かに。フォースはどうですか？フォースはありますか？ちょっとまだかもしれないですね、一生懸命手を伸ばしてみるんですけど。いいですね、まだちょっと。まあでも、うん、あるんじゃない？それぞれあるんじゃない？それぞれあるんじゃない？フォース、でもそのなんていうんですか、子供の頃に思い描いてたものだけど、うん、実際こう大人になっていくにつれて変わっていったものとか、うんうん、まあ、叶えられたものってあると思うんですけど、うん、実際に今自分が大人になって子供に何か伝えたいこととかあります？うわー、なんだろう。なんかね、さっき黒沢なんかさ、なんていうの、叶うよじゃないけど、うんうん、マジで諦めないことじゃない、うん、なんかなんだっけ、努力は必ず報われるみたいな一言あるか、はいはい、あれは努力を必ず報われるんじゃなくて、うん、努力をしたから報われるんだみたいなのを言ってる人がいたの、うん、だから、うん、なんていうの、努力報われるまで努力をするから報われたんだみたいな、うん、言ってたから、そういうものなんだ、だから別に生半可な気持ちで頑張ってたらもちろんできないし、うん、みたいな。でもそれなりに頑張ってる人にはその結果がちゃんとついてくるし、うん、だからとにかく諦めないでほしいかも、うん、ね、確かにそうだね、大人になってもそうじゃん。どうですか、なんか、うん、子供に。私もそうですね、近いところがありますね、うん、やっぱり諦めないっていうことと、うん、人生一度きり、うん、確かにそれはあります、ね、今迷ってやらないより、うん、絶対やった方が、うん、もう将来というかもっと楽しくなるから、うん、なんか絶対諦めないでねっていう、うん、迷ってもいい、どう遠回りしてもいいから、うん、ちゃんとたどり着くところはあるよっていうのは言ってあげたいですね、うんうん、確かにそうかもしれないですね。僕もやりたいことやんなって言いたいです、ね、あやっぱり、ね、なんか花粉症だからとか、うん、なんか適性がないとか言われちゃうかもしれないけど、うんうん、なんか自分のやりたいことを大切にしてほしいなっていうのは、うん、なんかよく向いてる向いてないっていう、ね、適性っていうワードから思ったんですけど、うん、向いてる向いてないっていうけど、向いてる向いてないって自分で決めることじゃないですよね。まあそうだね、違うとは思う、うん、やってみて、うん、でもそれを叶えたくてやるから、うん、自分的に向いてたのかもしれないし、うん、そう、いや本当にやりたくてやってなかったから向いてないっていう判断をしたのかもしれないし、うんうん、自分がやりたいかやりたくないか、うん、だですよね、結局は、うん、本当に僕はなんか最近、まあ、竹内まりやさんのさ曲がさ、はい、あの CM で流れるじゃない、うん、人生はあなたが思うほど悪くないっていう、うん、ワンフレーズ、はいはいはい、あのフレーズ好きだね。あ、なんかもう大変な人、大変な人って言うとおかしいけど、うんうん、悩んでたり、うん、苦しいな、もう嫌だなみたいな風に思ってる人に、うん、まあ、そう思ってほしいなっていう風に思うね、うん、そんな悪くないよ、うん、何が起こってもね、うんうん、なんかこう悩んでる時期ってもうどっちに行ってももう壁ばっかりあってもう無理だって思うけど、うん、実際それ超えてた後って、うん、なんか振り返ってみれば、まあなんていう、まあ苦しかったけど、まあ今生きてるしなみたいな感じはありますよね、うん、きっと悪くないって、うん、だからやっぱ苦しい時は苦しいけど、うん、ちゃんと抜けられる自分をそうイメージしたりとか、うん、抜けられる行動をできるようにしていきたいですよね。そうだね、うん、その結果がやっぱりいい人生になってたりとか、うん、そう、うん、何か叶う自分がいたりとか、うん、そういうのがあるかもしれないですよね、うんうん、そうね、うん、だからみんな諦めずに子供たちよ、そして大人たちよ、これからも頑張っていこうぜ。イエイ。なんかさ、うん、諦めないっていうとさ、はい、すごい力が入っちゃうんだけどさ、うんうん、本当に楽しいから、うんうん、やっていけば、うんうんうん、でもなんかあれですよね、なんか楽しんでやることって大事かもしれないですよね。大事だね、なんかこう、ね、高い壁があったりとか、うん、なんかね、難しいこといっぱいあるけど、ちょっとそれすらも楽しんでやっていくと、うん、もういい方向に転がるかなと思います ね、うんうん、なので頑張ってやりましょう、はいはい、というわけで
今日の今日は、はい、で子供たちに、はい、まあ子供だけじゃないんですけどね、はい、この今日の一章を送りたいと思うんですけど、はい、栄えそして成功しようっていうね、まあ、幸せの道の一章なんですけど、うん、まあ、特別これなんていうの、栄えっていうのはお金持ちになりましょうっていうことじゃなくて、うん、で成功するっていうのはちょっと違った意味があってね、うん、ちょっとそれをぜひプレゼントしたいなと思いまして、はい、はい、DVD を、はい、それではご覧いただきましょう、はい、どうぞ。21栄え、そして成功しましょう。他人のことを踏みにじり、その夢、希望、将来、そして人の価値そのものを否定する人がいます。邪悪な意図を持っている人は、嘲笑やその他たくさんの手段を使って他の人を貶めようとすることがあります。自分を向上させるための努力、人生でもっと幸せになろうとする努力は、理由は何であれ攻撃の対象になることがあります。時にはこういったことに直面して対処しなくてはなりません。しかし、めったに失敗することのない長期的な対処法があります。この邪悪な意図を持った人たちは、正確には何をしようとしているのでしょう。その人たちは人を弱めようとしているのです。彼らは自分たちにとって何らかの形で人が危険だと考えているに違いありません。誰かが出世すれば、彼らにとってその人は脅威になるかもしれないのです。ですから、こういった人たちは様々な方法によって他の人の才能や能力を弱めようとしているのです。狂った人の中には、このような漠然とした計画を立てる人がいます。例えば、もし A がもっと成功を収めてしまったら、 A は私にとって脅威となる、だから私は A を成功させないためにできることは何でもやらなくてはならない。そのような人たちは、たとえ今まで A が敵でなかったとしても、自分たちの行動が A を敵にしてしまうかもしれないということに全く気づかないようです。これはこのような狂った人が問題に陥るほぼ確実なやり方と言えるでしょう。中には単なる偏見から、または虫が好かないという理由だけでそのようなことをする人もいます。とはいえ、どのような企てがなされようと、狂人たちの本当の目的は自分たちの標的を弱め、人生で失敗させることにあります。そのような状況や、そのような人々に対する本当の解決策、彼らを打ち負かす真の方法は、栄え、成功することです。ええ、確かにそのような人々は他の人が成功しているのを見て取り乱し、ますます激しく攻撃するようになるでしょう。もし彼らに対処しなくてはならないのであれば、そうすべきです。しかし、栄え、成功するのは諦めてはいけません。なぜなら、彼らが望んでいるのは、あなたがそれを諦めることなのですから。あなたがますます栄え、成功すれば、
その人たちはそれについて無気力になっていき、完全に諦めてしまうでしょう。もし人生の目的が価値あるものであれば、もしこの本の教訓にいくらか注意を払い、その目的を実行していくのであれば、もし栄え成功するのであれば、その人は間違いなく勝者になるでしょう。そして願わくは、彼らの髪の毛一本も傷つけずに勝者になりますように。そしてこれがあなたへの私の願いです。栄え、そして成功しなさい。渋谷クロス FM。 続いてのコーナーはこちら、マジハピ渋谷ガイドのコーナー。このコーナーは渋谷にある素敵なお店、イベントを紹介するコーナーです。さあ、渋谷調査隊長の黒沢愛理さん、はい、今日ご紹介するお店はどんなお店でしょう。今日はなんとかプレッソ2っていうお店を紹介します。なんとかプレッソ2、それが店の名前なの。そう、なんとかなの。なんとかなんとかなんとか、これがでも1号店が別の場所にあるんですけど、うん、なんとかプレッソっていうのはなんか元々エスプレッソ、はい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 、をなんかあんま苦手な人も飲みやすく したやつを提供し始めたみたいなこと書いてあって、はいはいはい、それで、うん、なんとかプレッソなんだと思う。エスプレッソの S をなんとかにしたんだと思います、うん。これが今日紹介したのが渋谷のスクランブルスクエアの2階にあるんですけど、はい、うん、そう、パンはもちろんパンに合うお惣菜、だからパンのおかずが並ぶベーカリーコーナー、はい、とエスプレッソはもちろんワインを楽しんだり、うん、クラフトの手土産が買えるカフェスペースの2つの丘を持つお店なんですけど、ここのなんていうの、今めっちゃ話題なのが、うん、なんとかスクエア、なんとかスクエア、なんとかスクエア、これは渋谷のスクランブルスクエアの限定商品なんですけど、うん、まあ、パリパリのチョコがコーティングされてるんですけど、はい、で中をこう叩き割る、うん、とチョコレートとかのとろーりムースがとろーみたいなになるっていうのが今話題で、その、うん、ほんと真四角なんですよ、写真見ると、はいはい、でもうパキパキみたいな感じな、うん、でも割ったのやつ見たらもうとろーみたいな、うん、っていう写真が載ってましていいね。そう、基本的には3種類ぐらいかな、うん、常にある味があって、うん、それプラスで、うん、その季節、うん、今だと抹茶があるみたいなんですけど、それがあって、はい、あとはシュヌレ、うん、シュヌレ、シュヌレ、はい、カヌレの型、はいはいはい、にシュー生地流します、クリーム入れますのやつ。なるほど、そう、なるほどね、はいはいはい、カヌレの形そう、あとはまあ普通にパンが何種類かあって、はい、うん、あとシュプリームクロワッサン、はい、渦巻き状のクロワッサン、へー、あと焼き菓子っていう感じで、そう、だからそれに合う美味しいドリンクもありつつの、いろんな焼き菓子だったり、そのなんとかスクエアとか、ほんとこのお店でしか堪能できない商品もたくさんありますよって、うん、テイクアウトコーナーもあるし、うん、そのお店でも食べれるし、イートインもできるので、うん、まあ、渋谷スクランブルスクエアにね、2階に皆さん行ってみてください、うん。いいね、その何、いろんなちゃんとね、そうそうそう、苦手な人にもこういう提供の仕方がありますよっていうのが全部、見た目も楽しい、味も美味しい、うん、でちょっとチャレンジもできるっていうのがいいんじゃないかなって、うん、なんとかプレッソやっぱ名前もやっぱあんまなんて言うんですか、うん、斬新じゃん、そう、キャッチーな感じがやっぱりいいですよね、なんとかスクエアとかさそう、からぜひ、なんとかって言われるとちょっと気になるしさ、そうそう、この黒さんなんかパキッとあってふわっとろみたいなのもちょっと気になるもんね。そうなので、ね、まあ、ちょっとね、本当なんか合ってんだか合ってないんだか分かんないよう、分かんないような感じでみんなに想像してもらって、うん、ではみんな答えを確かめに渋谷スクランブルスクエアの2階に行ってくださいということで、ね、今日はなんとかプレッソをご紹介しました。はい、はい、以上マジハピ渋谷ガイドのコーナーでした。渋谷Cross FM。 続
続いてのコーナーはこちら、マジハピーゲスト。はい、このコーナーは素敵なゲストの方をお招きしてお送りするコーナーとなっております。というわけで引き続き、声優の中条真由さん、はいはい、モデルのマーク正弘さん、はい、とお届けしていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、いやもうちょっといろいろ聞いていきたいですけれども、はいはいはい、まず中条さんからお話伺っていきたいと思います。ほうほう、声優さんというふうに伺ってますけど、はい、もうさっきから声が綺麗で綺麗で、そうだね、ほんとほんと、やっぱりね、ありがとうございます。素敵ですよね、本当に。もともとそういう声なんですか？もともとっていうか、もともとそうですね、こんな感じの声をしてました。いいよねそれって、ちょっと羨ましくない？羨ましい、羨ましいです、二人もいいじゃん。あ、本当ですか？まあまあ、まあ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 、そう、声優さんに比べてしまったらね、ね、やっぱりね、違いますけれども、でも活動を始めたのが去年、そうですね、はい、今のあの事務所に入って活動したのが去年からになります。すごいですね。そっか、何かきっかけとかはあったんですか？声優さんをやるぞって。やはり話すことが好きっていうのと、最初自分の声がずっとこもってるっていう感じに聞こえていて変な声だなっていうのがあったんですけど、やはりの洋画とか好きなので、その作品とか見ていくとやっぱ特徴的というか、あの需要があるんじゃないかと自分でちょっと思い始め、じゃ あの演技も好きだし、人前にこうやって出てお話しすることも好きですしっていうので、よしっていうので、もうオーディション系を見て、スターフラッシュ募集してるしやってみようみたいなので、なるほど、はい、受けてみました。でもあるあるじゃないですか、ちょっと自分的になんかウィークポイントなのかな、もしかしてって、ね、声がこもってるのちょっとあれかなっていうのが自分の個性になってたりとか、やっぱそれがなんていうの、見方によってじゃないですけど、なんか気になるところもやっぱ他人から見たらいいところじゃないですけど、っていうのはありますよね、結構ね、ある、素晴らしい声ですよね。そうですね、なんかその時にその役者さんじゃなくて声優さんだったっていうのは なんか あるんですか、なんだろう。もともとでもアニメとかも好きだったんですもんね。そうですね、アニメも好きってふと本当に気づいた時に、あれ、このキャラクターとこのキャラクター同じだっていうのからこの声優って職業を知って、はい、出会いがあったんですよね、小学校5年生の時に。5年生の時にアニメを見てて気づいて、この職業を知り、じゃあどうやったらなれるんだろうっていうのと、やはり声に特徴がある方もやっぱ多くいらっしゃったりもしたので、その表面な人ってやっぱ顔もなとか思ってたんですけど、まあ、声としてその二次元というか、そういう非現実的な世界の住人にもなりたいみたいなことをちょっと思いまして、だから声優として裏の方の世界観というかあるんですけど、まあそこの世界を行きたいっていうのがありましたね。私思うに、目って結構情報を取り入れやすいところだと思うんですよ。だからあのドラマを見ていて、あ、この役者さんとこの役者さん一緒だなとかっていうのはあると思うんですけど、結構声も意外と特徴的だったりするんですよね、注目して聞いてみたりすると、だから、あ、この作品やってた、あれみたいな、あれこれ一緒じゃないみたいな、なった時ってやっぱすごいな、この声優さんって思いますよね。もうナレーションとかをやられてる方もやっぱすごい多いので、バラエティ番組のナレーションやられてる方、そうですよね、とかで、あ、これなんとかさんだっていう、とかもなって、もう子供ながらにすっごいテンション上がって、私もいつかやってやろうみたいな、っていう気分でずっと来て今になります。黒沢さんもアニメ好きじゃないですか？好きです、なんかいるの、この声優さんすごいなみたいな。でも私基本的に見てるのがワンピースと、あと、まあ、鬼滅の刃とポケモンなんですけど、ポケモンの声優さんって、そのもちろん人間もやるんですけど、ポケモンの声やってる人とかもやっぱいるわけよ、鳴き声で。私最初知らなくてワンピース見てて、ワンピースのあのルフィやってる声優さんが、ポケモンのとあるキャラクターとかのその鳴き声やってて、全然気づかないわけ、当たり前に。あ、それもでも逆に面白いね。そうで、調べた時に、えっ、みたいな、このポケモンやってたのみたいな。だからああやってそのセリフ、こう喋るセリフもそうだけど、こんなにこの
キャラクターっていうかこのポケモンになれるんだみたいな、うんうんうん、でそれがマジで感動する。しかも鳴き声だけで感情これやるわけ、うん、なあれするじゃん。それで私はもう感動いっぱいでいつもアニメを見てます、はい、ちなみに中条さんは人間以外の声とかっていうのは作品としてやられたりとかはあります？まだないですね、うん、でも大変ですよね、うん、人間以外の声ってその、ね、文字だけ書いてあって自分で色つけるってことですもんね。なんかもうあの有名なのラスカルのお声をどうするかっていう話とかも、うん、あのお伺いしたときにですよね、アライグマって鳴かないですよねみたいなのも確かに思って。確かにベースがねあるものだったらまださ猫とかだったら分かるけど、ね、そうだよね、ポケモンどうやって鳴くのみたいな感じじゃん。どういう声の低さみたいな。そうでもそのイメージなんで、ピカチュウはもうピカチュウだったり、もうあのピカチュウじゃない。そうだからそういうのもあるからやっぱ声優さんはその色付けをするわけじゃないですか、そのキャラクターたちの、うん、いやマジですごいなって思う。想像力が豊かな人じゃないとやっぱりできないと思う。本当にやれないですよね、うん、本当にすごい。まあ、逆にあれだよね、うん、お芝居よりも難しいところもあるでしょうね、うん、自分がこう演じてるわけじゃないから、うん、なんかちょっとこうね、うんうん、アフレコでしょ、はい、当然ね、 その時にそのキャラクターにならなきゃいけないっていうね、うん、それはそう役者さんよりもしかすると難しいかもしれない、うんうん、ね、そんな感じしますね。でもやっぱりその自分で想像力を働かせて作り込んでいくっていうのがやっぱ好きだったり得意だったりっていう感じですかね。そうですね、うん、やっぱ自分の世界のものと答え合わせじゃないですけど、うんうん、あの作ってたものとすり合わせをするのとか、うんうんうん、だってあれですよね、先ほどお伺いしたんですけど、うん、今日つけてらっしゃるアクセサリーもご自身でハンドメイドされてるっていう風に。そうなんですね、今日身につけている指輪以外のものですね、うん、ブレスレットだったり、うん、あのこのネックレスだったり、ね、このあの、ね、イヤリングも全部自作です、うん、すごいですよね。だから実際に声で作って、うん、でも形になるものも作って、やばいろんなもの作られてるっていうのがすごいなと思って。物作りとか好きなんですよね、うん、ずっと、すごい。でそれとやっぱつながるものがあるのかなとは思ってます、うん、なんか特技とか他にあります？何か作ったりとかで、うん、晩ご飯の時間に、はい、あの炊飯器を押します、はい、早炊きだと25分くらいで炊きますよね、はいはい、その間に、うん、おかずとお味噌汁を全部作り終わる、はい、で炊けるくらいにもう出来上がってるっていう。これ大橋ちょっと弟子入りしていいですか？大橋まだのんきに作っちゃうからご飯先に押すとご飯先にできちゃうんですよ。おなかなか手際よくやらないと25分とかあっという間ですよ ね、 ですね、まじ、うん、マジで無駄がないんでしょうね。ね、もうだから手先がスーパー器用なんだよ、うん、でしょう。だってすごいもんね、アクセサリー作れないもん、うんうん、すごいですよね。なるほどね、うん、すごい、ね、すごいね、うん、感動した。ではいろいろね作られてるんですよ。細かいところのね、はい、なんかそういうアクセサリーってすごい細かいじゃないですか、はい、なんか それってどうなのって聞き方ないですけどどうなのはどうなの。でもじゃないけど僕にはそのなんていうんですか、その細かいところの作業が難しいだろうなと思って、うん、はいはい、いるんですけど、だってスマホのなんかあの LINE 打つのもさ、はいはいはい、隣押しちゃうからさ、うん、あーありますね、うん、不器用ですね。そうガーって打ちたいのに会社になってるもん、いつも隣に会社が出てきてあるあるだあるある、そういうのもあるけども、あなたガーなのであなた会社になってるやだもん、それ送られてきたら中条さんの今後の夢というか、うん、とかっていうのはあったりしますか？こうなりたいなとかっていうのは、夢や野望。そうですね、うん、やはり声優になれたということで、はい、うんうん、まあ、全員の一番になるのはすごい難しいことだと思うんですよ、うん、でも誰かの一番になるっていうことはできると思うので、うん、その誰かの一番、その人からこの人が私の中の一番ですって言ってもらえるような存在になるっていうことが今の目標です。あ、確かにいいですね、それすごい。なるほど、それ言ってこ、誰かの一番になりたいです、ね、
いいものはちょっとね、そうそうそう、パクるんじゃない、参考にしてるだけだから、参考にしてね、パクってないからね、参考ね、全然言ってください参考にして、参考にしていこう、ね、頑張って頑張っていきましょう、頑張ります、はい、続きましてマーク雅宏さんにお話伺っていきたいと思います、はい、モデルをされているんですよね、はい、うん、活動としてはどのくらいの活動されてるんですか。そうですね、大体1年ぐらいですね。1年くらい。ちなみにどんなあのきっかけでモデルさんをやるようになったんですか。まあ、最初はまあ中高生ぐらいの時に、はい、まあ、子役とか、はい、ジャニーズの子とかがテレビにこう同世代の子が出てて、はい、あ、なんか自分と同じぐらいの子が出てるみたいな、うん、こうやって頑張ってんだみたいな、いいなみたいな、自分もやってみたいなみたいな思ってたんですけど、うん、まあ、当時は結構教育熱心な家庭だったので、うん、それちょっと芸能のこととかできないで、うん、まあ、置いて解いたんですけど、はい、まあ、大人になってから、うん、まあ、インスタで広告見たりとかして、うん、いろいろ案件、うん、オーディションの案件が出てきたりとかっていうのがしたので、うん、そういうのをあの応募してみたりとかしてっていうのがきっかけですね、うん、そうなんですね、うん、ちなみに、通訳案内士もされてる、はい、通訳、はい、通訳です。どういうことするの。通訳案内士っていうのは、はい、まあ、外国人の観光客の方が日本にいらした時に、はいはい、まあ、英語だったりそれ以外の言語もあるんですけど、うん、で、観光地にこうお連れして、うん、その案内したりとか、うん、すごい、まあ、旅程管理のようなことをするっていう仕事です、ね、すごいじゃん。でそれ一応資格を持ってないとできないっていうことになって、資格をお持ちになってやられてる、はい、ちなみに何語の通訳を。僕はタイ語です。タイ語。タイ語。喋れますか、中村さん、タイ語は。知らない。何にも知らない。タイ語。こんにちはも知らない。ちなみにタイ語で。こんにちは、サワディークラップですね。サワディーカ。サワディーカ。それはどこで習得されたんですか。言ってたんですか。そうですね。うん、まあ、最初は東京で、うん、語学学校探していって、うん、でその後留学して勉強してました。すごい。そうなの。はい。それは。タイに焦点が当たったのは何で、なんでなんですかね。なんか大学時代に留学生支援サークルというのに入ってたんですよね、はい、でそこでなんかタイ人の友達が結構たくさんできて、なんか適当で面白いからなんかいいなみたいな、適当で面白い、そ、まあ、その人たちが人物的に、そうですね、あ、そうなんだ、考え方が適当でなんかゆったりしてるっていう、ね、日本は考えまくるから、ね、でしょ、合いそうですね、でも適当だからっていうそこのワードだけでヒットしちゃうと失礼になっちゃいますよ、タイの方に、はい、そうだね、うん、で、あったかいのも好きですし、うんうん、ご飯も美味しいし、なんかいいかなみたいな、あー、そうなんだ、いいですよね、タイ、いいね、だけど観光地としても人気ですよね、タイ、そうですね、うん、なるほど、最近も行かれたりしたんですか。そうですね、あと去年、うん、仕事と休みとで2回行って、まあ、3年ぶりだったので、うん、あ、やっと行けたみたいな感じ、あ、やっぱコロナ禍で、そうですね、コロナ禍で、はい、あ、だからやっぱいいですよね、海外の人は日本に来るし、いい、ねね、日本の人もやっぱり外国に行ってたりすると、海外行きたい、タイのどこだったんですか、行ってたの。あ、住んでたのはバンコクですね、バンコク、はい、首都だ、首都、はい、うん、知ってる。まあちょっと行ってみたいね、タイって、うん、なんか行ってみたい、神秘的なところがありますよね、タイって。あれですよね、それこそ先ほどインスタというワードありましたけど、インスタとかでも発信されてるんですよね、うん、はい、あ、そうですね、インスタで、タイの観光地とかのことを、あと自分のモデルの、まあ、出演のこととかも発信してるので、ぜひ見ていただければと思います、うん、じゃその、はい、なんだっけ、通訳、はい、の仕事が来たらそれをやるわけですよね。通訳の仕事の時はそうですね、はい、その通訳の仕事やりますね。あ、そうなんですか、はい、うわ、めっちゃタイ案内してもらいたいかも。なんかあの団体旅行でタイの人が来たらもうすぐ、そうですね、はい、そういう仕事もやってます。え、マークさんがおすすめするタイのここが魅力だよっていうのはどこが一番最初に出てきますか。僕は海が好きなので、うん、南部の南の方のプーケットっていうところがあって、名前聞いたことある。でプーケットはちょっと人が多いんですけど、そこのちょっと北に行くと、まあ、あの離島がありまして、はい、シミラン諸島っていう離島があるんですけど、はい、そこがすごい海が綺麗で、ダイビングとかすると魚がいたりとか、
あ、サンゴ礁見れたりとかしてすごい綺麗なとこなんで、いいな海、いいな海行きたいな。逆にタイの人たちが例えば団体旅行で来た時は主にどこに連れて行くんですか、やっぱ富士山とか。そうですね、富士山、日光とか京都。あ、京都ね、はい。あと北海道が好きですね。タイ雪降らないんで。あ、なるほど、そうかそうか、そうか。タイの人はすごい、あの、なんていうんですかね、もう北海道がそのなんかリゾート地みたいな感じになってて、はいはいはい、確かにそうですよね。見たことないものは見たいですもんね。ね、雪だったりとか、ね、え、ちなみに東京で案内するとこっていうのは、は秋葉原。あ、秋葉原か。が原宿、はいはいはい、まあ浅草ですかね。あ、はい、やっぱそうなんですね。あ、この間私1日の日に浅草行ってきたんですけど、ほう、すっごい外国の方が多くて、うんうん、浴衣とかみんな来てたんですよ。あ、そう、いいね、確かに浅草、うん、原宿ね、渋谷もやっぱり原宿も多いよ。あの、そうですよね、多かった、すげえ多いよ、うん、でも大橋的にはちょっとスクランブル交差点写真撮ってほしい、外国の人に。今日みんな撮ってた、なんかこうやって上で、うん、撮ってたね、あれちょっと撮ってほしい、うん、でも撮ってほしいけど、あのみんな、あの信号が点滅したら、あの走って渡ってほしい、早く。え、それはね、あの危ないから、車止まっちゃうから、マジで本当に危ないから、うん、今日はね、人が多かったからみんな結構ゆっくり渡ってたけど、うん、赤信号だからって思ってる、うん、ね、あるね、そういうのもね、あるあるよ。世界で一番有名な交差点だから、うん、確かにそれが渋谷にあるんだよ、うん、やっぱ渋谷ですよ。そうだよ、みんな渋谷に行こう。今後は どんな活動を、うん、今後はそうですね、まだモデル始めて間もないので、モデルの数も増やしていきたいですし、あとはなんかタイフェスティバルって今月あるんですけど、そういうところでなんか MC とかやってみたいなと思います。あ、なるほど。え、そこじゃなかった？あ、そうですね、代々木公園。代々木公園、はいはい、そう、イベント今日もやってましたもんね。今日はカンボジアだったかな、のフェスティバルやってたね、やってましたもんね。そこにマークさんいるかもしれないよ。そうですね、やってました後に。だってさ、そしたらさ、何、タイ語でもアナウンスできるし、るし、日本語でもアナウンスできるし、素晴らしい、どっちもできる、どっちもできる、すごい、すごい、うん、まあ食べ物も美味しいしね、うん、タイ料理確かにいいな、うん、タイ料理いいですよ ね、 ね、うん、で、じゃあマークさんは、うん、インスタをされてるので、はい、インスタで情報はチェックして、はい、ほうほう。あと中条さん、アカウント名言ってもいいですか？アカウント名、ID って言うんですかね、言ってください。MARC.MASAHIRO です。はい、よろしくお願いします。マーク .MASAHIRO ですね、はい、はい、そして中条さんはツイッターをされてますね、はい、はい、中条ハイフンアンダーバーアンダーバー中条アンダーバーマユウで、はい、検索していただければ、はい、お二人の情報が出てきますので、ぜひぜひ皆さんチェックしてください。はい、はい、そして黒沢さん、告知とあったりしますか？はい、はい、明日ですね、4月、はい、間違えちゃった、5月4日の、木曜日に渋谷スターラウンジというライブハウスでライブがあります、はい、ファイン13時15分から出ます。明日です、はい、皆さん来てください。写真撮影できます、はいはい、あと渋谷と原宿でもありますよね。原宿でもあります、5月の18日の、はい、これも木曜日だ、はい、原宿マジでっていうライブハウスでライブがあります。マジで？マジです、はい、で、これが、まあ、500円、はい、プラスワンドリンクっていう感じ、結構リーズナブルだからね、はい、こうちょっと気になってる人、ファインちょっと見てみたいなって人、これを機に来てみるのがいいんじゃないだろうか、はい、待っております、はい、ぜひぜひよろしくお願いします。お願いします。詳しい情報はツイッター、はい、ですね、はい、ファインアンダーバー朝日もしくは大橋メリサ黒沢愛のツイッター見てください。はい、よろしくお願いいたします。お願いします、はい、あと配信とかって2人はお二人はやられてたりしますか？まだやってないですね、うん、配信とか僕はか、なんか、ね、コンテストに出た時に、はい、配信やったことあるんですけど、はい、何話していいのかなって全く分かんなくて、なんか確かに人によってはなんか、うん、ご飯食べてるとこ配信したりとかしてますね。あ、そうですね、されてる方もいらっしゃいますよね、うん、ね、黒沢さんはどんな配信をされてるんですか？私はとにかく愚痴を喋ってたりお菓子食べたりあのサングラスかけながらお歌歌ってます。まあ、ね、皆さんそれぞれ個性があると思いますので、はい、皆さん個性いっぱいなのでね、はい、応援していただければと思います。お願いします、はい、今日はゲストで中条真由さん、マーク正弘さんにお越しいただきました、うん、ありがとうございました。ありがとうございました。そして黒沢愛理、渋谷調査隊長の黒沢愛理と
はい、ザウェイトハピネスジャパン中村です。はい、そしてパーソナリティは大橋メリトでした。皆さんまた来月第1水曜日19時にお会いしましょう。それではさようなら。ありがとうございました。バイバイ。